タカは醜い鳥です。顔はまだら模様で、くちばしは耳まで裂けています。ヨダカはタカの兄弟でも親戚でもありません。あの美しいカワセミやハチスズメの兄さんでした。ハチスズメは花の蜜を食べ、カワセミは魚を食べ、ヨダカはハムシを取って食べるのでした。ヨダカのやつまた出てきた。見てみろあいつの顔。タカという名がついたのは、ヨダカの羽がとても強く、空を飛ぶときはまるでタカのように見えたこと。もう一つは鳴き声が似ているためです。でもタカはそれを嫌がり、ヨダカを責めるのでした。いいか、ヨダカ。お前はタカじゃない。俺は青い空をどこまでも飛ぶことができるが、お前は夜にならないと飛べないじゃないか。さっさと名前を変えろ。タカさん、それは無理ですよ。ヨダカという名前は僕が神様からもらったものです。違う、お前は俺と夜の両方から名を盗んだ。さあ返せ。そんなことできません。じゃあ名前を変えろ。一蔵というのはどうだ。首から札を下げて、私は一蔵と申しますとお辞儀して回るんだ。そんな。もしやらなかったらどうなるか分かってるな。お前はもう終わりだ。だったら今すぐ死んだ方がマシです。まあよく考えるんだな。どうして僕はみんなに嫌われるのだろう。ヨダカは雲とすれすれになって音もなく空を飛びました。そして大きく口を開いて、羽をまっすぐに張って矢のように空を横切りました。一匹のカブトムシがヨダカの喉元に入ってひどくもかきました。あー、カブトムシやたくさんのハムシが毎晩僕に殺される。そしてその僕が今度はタカに殺されるんだ。僕はもう虫を食べないで飢えて死のう。いや、その前に僕は遠くの遠くの空の向こうに行ってしまおう。兄さん、どうかしたんですか？僕はこれから遠いところへ行くよ。その前に君に会いに来たんだ。行かないでください、兄さん。僕は一人ぼっちになってしまうじゃないですか。君に一つだけお願いがあるんだ。どうしてもの時以外はいたずらにお魚を取らないようにしてくれ。待ってください、兄さん。さよなら。兄さん。お日様がちょうど東から昇ってきました。ヨダカはグラグラするほど眩しいのをこらえ、そっちへ飛んでいきました。お日さん、お日さん、私をあなたのところへ連れてってください。焼けて死んでも構いません。私のような醜い体でも焼ける時には小さな光を出すでしょう。ヨダカか、随分辛かろう。夜になったら星に頼んでごらん。お前は昼の鳥ではないのだからな。
よだかは夢を見ているようでした。空は青黒く、一面の星が瞬いていました。そしてもう一度まっすぐ飛びながら、美しいオリオンの星に叫びました。お星さん、西の青白いお星さん、どうか私をあなたのところへ連れてってください。焼けて死んでも構いません。南の青いお星さん、私をあなたのところへ連れてってください。お前はただの鳥だ。お前の羽でここまで来るには億年、長年だ。北の青いお星様、私をあなたのところへ連れてってください。少し頭を冷やしなさい。そういう時は氷山の浮いている海の中へ飛び込むのが一番だ。東の白いお星様、どうか私をあなたのところへ連れてってください。話にならん。星になるにはそれ相応の身分でなくてはならないのだ。ヨダカはブルッと体を揺すって毛を逆立てました。それからキシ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 ッと高く高く叫びました。その声はまるで鷹でした。すぐ空へ登っていきました。息は白く凍りました。寒さや霜がまるで剣のようにヨダカを刺しました。ヨダカは登っていきます。ヨダカは羽がすっかりしびれてしまいました。そして涙ぐんだ目を上げて、もういっぺん空を見ました。これがヨダカの最後でした。もう落ちているのか、止まっているのか、逆さになっているのか、上を向いているのかもわかりませんでした。ただ心持ちは安らかに、血のついた大きなくちばしは確かに少し笑っていました。しばらく経ってヨダカははっきり眼を見開きました。そして自分の体が今凛のような青く美しい光になって静かに燃えているのを見ました。天の川の光がすぐ後ろになっていました。そしてヨダカの星は燃え続けました。いつまでもいつまでも燃え続けました。今でもまだ燃えています。